艦長、相当な人物です。工作に潜入、回収、特殊部隊です。アイデン・ベルシオ、インフェルノ隊。コマンダー・ベルシオ、大物だな。いいか、率直に話そう。取引がしたい。アクセスコードを持っているな。渡せば自由だ。教えてくれ。少し力を貸すだけでいい。君にとって正しい取引だ。時間の問題でしかない。あのドロイドへのハッキングも順調に進んでいる。今なら間に合う。コードを渡せ。助けは来ないぞ。帝国に未来はない。どうかな。帝国を甘く見るな。VZ626。さて、ID10、タクティカルドロイドか。お前は ID9 よりも新型だ。ハッキングには手こずりそうだ。もう少し優しい扱いはできないものでしょうか。残念だな。アクセスコードがないから無理だ。アクセスコードを探してはいかがでしょうか。キャプテンが官房区画で探してる。それまではこのドロイドのデータにアクセスするには、中を開けてメモリコアから抜いてくるしかないんだ。分析によれば、この ID10 起動したようです。ドロイド、作戦は分かってるな。コンピューターから船の設計図を手に入れ、私の元に来い。やめてください。皆さん、敵ドロイドがいます。直ちに援軍を送ってください。それはいけません。官房の外には
終わったら報告しろ。聞こえるか？よく聞こえます、コマンダー・ベ